でこれだね。いらっしゃいませ。お泊まりですか？ああ、あなたたちが闘技大会の優勝者だったんですね。お部屋の準備はできておりますが、もうお休みですか？では浴場にご案内します。それじゃあお兄ちゃん、また後でね。お兄様、しばらくのお別れです。じゃあね。さて、俺たちも風呂を浴びに行くか。そうですね。ここの温泉は疲労回復によく効くという話ですから。いい湯だな。まったくですね。それよりあのフェザリアンをどうやったら納得させられると思うよ。そうですね。具体的にどうすればいいのか。もうピーピーったら飛び込んだりしちゃダメだよ。何よ、そんなこと言う子はこうだ。ちょっとやめてよ。面白そう。私も本当にやめてよ。やめてくだ。この向こうが女湯だったんですね。そのようだな。目の見えない俺には関係ない話だ。君、どこへ行くつもりだい？もしかして女湯を覗きに行こうなんて思ってるんじゃないだろうね。君、恥を知りたまえ、恥を。別にそれくらいいいんじゃないのか。見つかって後でひどい目に遭うのが怖くなければ言ってこい。俺さん。ま、よく考えて決めるんだな。なるほど。確かに兄としては当然な行動だね。だが君がやりすぎるといけない。僕もついていくとしよう。何しろミーシャ君だっているわけだし。うだうだ言ってねえでさっさと行ってこい。真っ暗だな。だがもう少しで女湯が。すっげえな。僕は純粋に君の監視で来ているだけであって。これは君に変なことをさせないための処置だ。それにしても女湯に向かうためにこんな細い穴があるなんて。みんな考えることは一緒ということかな。ミーシャの胸って大きいね。そんなことないよ、ルイシちゃんだって。なんでもない。どうして私は。
釈もそうか。ほら、何止まっているんだ。先へ進むぞ。あと少しで、あと少しで。それじゃあそろそろ上がろうか。そうだね、お兄様たちが待ってるもんね。帰ろうか。あれ、どうしたんですかリオスト先輩。なんだか疲れた顔してる。ちょっと湯あたりしてね。なんだ、アリオスト先輩温泉に浸かりすぎですよ。案外覗きに失敗してがっかりしてるだけだったりしてね。もうピピったらアリオストさんがそんなことするはずないじゃない。ごめんください。なんだ。ダニー・グレイズさんのお宅ですか？いいや、私はアーネスト・ライエルだ。ごめんなさい。どうしたんだ、アーネスト。召集か？なんでもない。家を間違えただけらしい。そうか。ちょうどいい機会だから僕はこれで失礼する。またな。ごめんなさい。お邪魔しちゃったみたいで。いや、ちょうど帰ろうとしていたところだったのでね。また来るよ、アーネスト。いつでも来てくれ。さて、ダニー・グレイズだったな。その人なら下の家だ。すみませんでした、ライエルさん。気にするな。ごめんください。なんだね。ダニー・グレイズさんのお宅ですか？そうだが、何の用かね。実はあなたがフェザリアンの研究をしていると知りまして、いろいろとお話を聞かせていただきたいと思いまして。ほうほう。このわしの研究に興味があるのか。お若いのに関心なことじゃ。立ち話もなんだから、ささ中へ入ってくれ。お邪魔します。さて、何から話そうかね。主にお聞きしたいのは彼らの思想、考え方です。思想か。一番難しいところだね。あなたの著書を読ませていただきました。それによると合理的な種族としか記されていませんでした。うん。あの時点ではそうとしか書きようがなかったからね。だが今はもう少し分かってきている。やったー。ではお手数ですがご教示お願いします。うん。ではまず彼らが我々人間を嫌っていることから話すべきだろうな。嫌っている？そうだ。彼らが最初からあんな宙に浮く島に住んでいたと思っているのかね。とんでもない。当初彼らは地上に住んでいたんだ。それを追い出したのは他でもない我々なんだよ。人間がそんなひどいことをしたなんて。今の人たちはほとんど忘れてしまっているだろうが、我々もフェザリアンも別の世界の住人だった。だが我々の世界が絶滅の危機に瀕した時、人間とフェザリアンは力を合わせてこの世界へ移り住んだ。力を合わせて？その通り。フェザリアンの持つ優れた科学と
人間の持っていた強大な魔力。この2つを使い、我々は異なる空間をつなげ、この世界にやってきた。それほど協力的だった関係がどうして崩れてしまったのでしょう。知っての通り、この世界にはほとんどグロー種がない。今まで魔法に頼ってきた人間はその支えを失ってしまった。それを助けてくれたのが科学を持ったフェザリアンだった。だが偶然能力を取り戻すに至ったグローシアンたちがその魔力を武器に反乱。人間やフェザリアンを支配するようになった。一部の人間の起こした反乱だが、彼らにしてみれば恩を仇で返されたようなものだ。そんなことしたんじゃ嫌われるのも当たり前だよ。それが全てとは言えないが、それが決め手だったと思う。前の本にも書いたが、彼らは非常に合理的だ。そして常に集団の意志を重視する。多くの者が右へ進みたいと思えば、左に進みたいと思った者も黙って右に行く。自分だけ左に進み、規律を乱すことはない。集団の意志の前には個人の意志など存在しない。そこまで割り切れるかなりドライな性格だ。確かにそんな感じだったな。そんな考え方を持った彼らだ。自分勝手に生きる人間をもともと見下していただろうね。それにみんなが一丸となって目的に当たるから、一つの技術を極めることもできる。結果として高い知識と技術を持つに至った。だから彼らの技術を見てみたまえ。どうでもいいようなものなど何一つない。無駄がないなんてなんだかつまらないな。いや、そうとも言い切れん。彼らは大変歌が好きでな。本来歌などなくても生きていけるはずだからね。まあ彼らに言わせれば豊かな心のためと答えるかもしれんがね。なるほど。では彼らよりも人間の方が勝っている点とは何でしょうか。難しい問題だ。彼らに比べれば人間は個人のエゴを優先しがちだからね。だが考え方によってはそのエゴが人間の長所かもしれん。エゴが長所なの？なんで？彼らは完全なほどの合理主義者だ。例えばある者が怪我をして1週間後には死んでしまうとする。だが薬を取りに行くと往復で10日かかってしまう。君たちならどうする？その通りだ。何もせず諦めるなんてできねえからな。つまりはそういうことだ。人間はダメと分かっていても立ち向かうことができる。エゴとはちょっと違うだろうが、自分が納得できるように全力を尽くす。つまりフェザリアンは無駄な努力はしないってことか。どちらが本当にいいことなのかは分からん。だが私は悔いのない生き方をするために最後まであがく人間の方がいいように思えるのだよ。大変ためになりました。ありがとうございます。いやいや、わしもフェザリアンについて興味を持ってくれた人と話せて嬉しかったよ。よかったらまた来てくれ。どうもお邪魔しました。なんとなく見えてきたな。だけどそれをどうやって証明するの？難しいね。どの目的地を選んで。
今度はどこ行くの？あのね、ミーシャ。ちょっとどうしたの、有吉さん。ちょっと黙って。あれは歌声か。え？何か聞こえるの？間違いない。有吉さん。ねえ、ウォレスさん、何か聞こえるの？歌声だ。聞こえないか。ウォレスさんって耳がいいんだ。とにかく行ってみようよ。小鳥の声がささやくよ、風の音がささやくよ、月の光は優しくて。すみません、その歌。なんだ、歌の邪魔をしないでくれ。その歌をどこで知ったのですか？これかい？北にある保養地ラシェルのそばで野宿をした時に聞こえてきたんだ。あまりに美しい歌だったので覚えてしまったよ。ラシェルですね。ありがとうございます。どうしたの、急に。今の歌がどうかしたの？かすかだけど覚えている。あの歌は僕が幼い頃母さんが歌ってくれた歌だった。ってことはフェザリアンの歌？ああ、どの魔法を唱えるの？目的地を選んで。ゼノスさんいないね。闘技大会が終わったのに。カレンさんもいないよ。一体どこへ行った？どの書、おい、これでよろしいですか？ありがとう。どの魔法を唱える？目的地を選んで。誰に？いっけー！どこへ向かうの？オッケー！